フライデー、ヤンキース、ジャッジの代役として筒香を獲得か。強いてあげるとすればヤンキースでしょう。昨季ア・リーグ新記録となる62本塁打をマークし MVP を獲得したジャッジに右足親指の靭帯断絶が発覚、長期離脱を余儀なくされています。ポストシーズン進出を狙い、ジャッジの代役として筒香を取ることは考えられます。鼻くそほじりながら書いてそう。よし、信じてたぞ。いらない定期代役とは適当な記事書きすぎだろ。釣りすれたと思ったらまさかのソースありでビビる。ちょっと守備と打撃と走塁を悪くしたくらいだしありかもしれんな。ジャッジをコケにするのやめろ。実際何の実績もない32歳のアジア人取ってきたらファンブチ切れやろ。記事書けって言われてもマイナーリーグなんて見たことないから筒香しか知らんだ。せや、こんなノリやろ。ご視聴ありがとうございました。